さて、ナルガクルガをニャンターで、ニャンターでやる。なお、お前がナルガクルガか。こっちはナルガクルガだ。いっちゃる。さあ、行ってやろうじゃないか。猫まっしぐら。大型は猫まっしぐらを当てやすくて助かるぜ。はい、殴る殴る。よし、回り込め。はっ、弾かれるのは危ない。こっちかこっち。画面端で戦うんじゃない。して回る。そこはあかん、硬い。基本は後ろ足を殴りながら駆け抜けていく。画面今だ。猫まっしぐら。ラッキー、うまく抜けれた。 XX よっ、回避。顔面殴ってそのまま駆け抜ける。して後ろ足。これは逃げるために使った。して振り返ってっていかなかったね。痛い、ちょっと暗いすぎ。突き上げ、チャンス。ひたすら決めろ。やっぱタッチの方がいいな。ただ連打すると何度も出しちゃうんだよね。ちゃんと1回でやめるようにしないと。仲間が完全回復してるからこのまま行こう。お食事中。よし、ひるませれた。してバテてる。どのコンボが一番ダメージ高いんだろうね。自分も食らった。そこだ。結構バテてるね。前足に当たったおかげで尻尾は食らわずに済んだ。ナイス。
とここは戦いにくいところがある。怒ってる怒ってる。一旦離れて回復しとくか。回復薬みたいので一気に回復できないのが辛いよね。アシュリー、お前は回復しておけ。もう一回吹いたらいくか。なんていうかね、罠を仕掛けれるわけじゃないからあんまり怒らせる意味がないんだよ。お、治ってるかな。治ってる治ってる。そこがか、硬い。よはー。お、怒ったー。俺だってたまには怒るにゃん。はい、移動だ。どこに移動する？6番に戻る。いや、5番まで行っちゃう。5番まで行っちゃってる。ニャンターは常に走れるからね、移動が割と早かったりするんだ。爆弾よりも音もコブだ。みんなパラメーターアップしていくぜ。この距離で。回避回避。やっぱダメージを稼ごうと思うと顔面だよね。あ、その後のことを考えるときついんだけど。来た。格闘入った。これはあえてこっちで待って、1、2、おー、3回目あった。3回目どころじゃねー。後ろだったのに巻き込まれた。一度引け、一度引け。回復回復。よし、みんな回復。ソフィーも復活。もう一回吹いたら突っ込もう。行くぜ。来いよ。来いな。後ろ足を殴れ。今乗ってたらいいタイミングだったんだけど。そこだ。後ろから行くときも体にめり込まないように気をつけないとな。大丈夫かな。壊れちゃった。
まだ乗り攻撃してないのに。回れ回れ。よし、で回ったところに隙だらけだぜからのまっしぐら。はっ、抜けられなかった。これは移動だな。ちょっと移動始めると即笛を吹いて回復して、どこを移動するか確認してからそれを追う。よし、これだけどう出れば大丈夫だ。バテてる？痛い。はっ、合わせなかった。痛いよ。後ろ足抜けろ。怖い怖い怖い。離れて後ろに回り込み、弾かれるとちょっと危ない。これは3回クリアした。1、2、3。バテてるバテてる。今だ。使えるうちに使いまくれ。急に治ってさ、ゲージ消費させられることってあるよね。いるんだ。ひるめ。ここに回り込んで。やばい、間に合わん、もったいない。また2番か。もう一回吹いてから入ろうかな。うぜ。食事？食事してる？食事してるな。ナイス。爆弾準備。おっと。からのコンボ。もう一ぐらい溜まってほしいけどね。ダメだったか。食事終了。いるんだいるんだ。怒ってる。逃げる。ほら。ダメだった。まあ今のはちょっと無謀だったかな。これはちょっとまずい。回復回復。どうせ怒ってる間は危ないし。
ちょっと笛を吹きまぐろう。お前ら3匹重なりすぎだろ。もうちょっと離れろよ。もう1回ぐらい吹いとくか。よし、これでこれでいいと思う。いきますよ。怒り収まったか、なるが。また飛んだね。今度は6番5番5番か。さあもう15分張りじゃないか。それなりにダメージを与えれると思ってんだけどな。与えられてると思ってんだけど、まあ、残り5分って言われたらちょっと無茶してでも攻撃を当てに行かなきゃいけなくなる。おや、弾かれた後もコンボがつながるんだよ。ここまで決めたいんだよな、ダメージ的には。溜めてると3回目来るよと。来なかった。後ろから、そのまま横に逃げる。あえていく。溜めてる。思いっきり横に逃げとこう。ガサガサガサ。そこだ。ケツを狙え。風圧的なことはやめて。ラッキー。最後までいけ。よし、お、もう引きずってんじゃんか。さらにゲージ消費量が減った。これで爆弾連発かましゃ。そろそろいけるか。爆弾3発ぶちかましてやるぜ。食事でもしてくれてると楽なんだけどな、当てやすいから。そんなに甘くはない。マッシガータイミング、あと1秒あれば消費せずに済んだのに。怒ったー。そんな怒るなよ、猫のしたことじゃないか。おは、全回復力アップ。期間はバテてるバテてる。9番。間に合うか。直撃。
眠らせた方が良かったな。今の届いたのはちょっと痛い。まだまだ回復いっぱいあるから無理して突っ込む必要はないんだよね。ちょっと違うな。まだどんぐりがいっぱいあるからね、死んだって問題ないから、回復に逃げてくる必要はないんだけど、まあいいか。気づかれてない。寝るね、寝るよ。でも爆弾使えるほど黙ってないんだよな。ちょっと待て、お前上で寝るのか。それはあかんとこやで。そこ上行けるのか。行けないよね。まあ、残り5分って言われちゃったからちょっと頑張らないとね。よし来た。あ、当たっちゃった。おごった。は、俺に突っ込んでこい。ほら、ひるんだ。あえて突っ込む。くたばれ。終わらない。さすがにきつい。よし、あとは猫まっしぐら連発でフィニッシュだと思ったら戻っちゃった。そこだ。内側に。イエーイ。はい、というわけでナルガクルガを抹殺しニャルガクルガの名前を手に入れたのだ。やったぜ。カメラ目線。ニャンダーでもね、意外にやれるんだよね。時間はかかるけど。